年と一緒に、都内の桜を見て回ろうかと思っております。そうですね、頑張れば30キロぐらいある。30キロ、うん、はい。だって山手線一周が40キロでしょ。まあでも直線距離っていうか、普通に行けば23キロぐらいなんで行けるんじゃん。まあまあちょいちょいなんか寄り道したらそれぐらい、まあ行けるとこまで行こうと。はい、半蔵門からまあ千鳥ヶ淵。そうね、まずは千鳥ヶ淵、ね、でも靖国神社は行きません。はい、そんなこと言わないとこれでは行きます。はい、はい、千鳥ヶ淵にやってきました。半蔵門駅から歩いてまあ3分ぐらいですね。3分以上かかってる。5分ぐらい、まあそれぐらいかな。ということでね、今からこの千鳥ヶ淵を歩いてみようかと思ってます。はい、いやいや、でも人そんな多くないね。多くないね。いやもう満開ですね。いや多分昼間ぐらいだったら人もっと増えるだろう。増えるね。いややっぱりこの千鳥ヶ淵の桜は素晴らしいな。まあ桜じゃなくてソメイヨシノと言いましょう。まあソメイヨシノ別格ですか、これ。別格だね。今こうやって歩いておりますがですね、すごく綺麗ですね。やっぱり千鳥ヶ淵は素晴らしい。天気がいいから余計ね、うん、まあ皆さん写真撮ってる方も、まあ、そうだね、あのお堀の向こう側が、あ、ボートが、あそこがやっぱりすごいね。新しいですね。ここが、いやいやいや、ボートを誘導してますね。例えばさ、大崎あたり、大崎の目黒川の大崎あたりで、うん、あれ貸し切りボートとかやってるみたいな。ああ、クルーズ、クルーズ。もともとね、あの目黒川は、うん、クルーズ大崎のとこから、うん、箱までアルコタワーのとこまで。アルコタワーっていうと目黒川、あ、目黒、あの権之助か行人坂降りてるとこ。ああ。ボートに、すごいわ。ボートに乗るのに並んでるの、わあすごいな。ボートに乗るのに皆さん並んでられるそうです。千鳥ヶ淵を歩いております。この辺りもすごいね。わあ、菜の花と桜が咲いております。いやこれ素晴らしいな。ここはいいな。ここいいね。すごい、もう桜の花びらが舞っておりますね。いやー素晴らしいですね、桜の花びらが舞っております。うん、あそこの、うんうん、靖国通りから、これやっぱすごいね。だから台風の時とかだ、新宿御苑の道、もうこれなんかもうあれだね、包帯巻いてるもんな。もうだからそもそもだって、ね、その辺の示したらそんな強いあれなんて道じゃないんだよね。千鳥ヶ淵のこちらまで歩いてきました。いやもうこれ皆さんの密ですけどね、よく、まあすごいですよね。本当にこのまあお堀の、いや素晴らしいです。今こうやって千鳥ヶ淵歩いてきましたけども、これからどうしますか。これから神田神保町まで行って、秋葉原抜けて上野公園まで。上野公園ですね。じゃあ上野公園の辺まで歩いてます。まあここも素晴らしいな。わあここすごいな。今日日本武道館でですね、明治大学の卒業式をやってるみたいです。袴の女の方が多いですね。
ちょっとまあ向こう見てるのか。ちょっとまあそこだけ見てみよう。いやすごい人ですね、やっぱり密ですねこれ。いやでも卒業式か、もうそんな時期か。すごいこういい日だな、この卒業式は。こんな通路は真ん中では立ち止まるので自転車通ります。卒業式がこんな自転車通ります。いい日で羨ましい。俺卒業式すら出なかったからな。あ、出なかった、うん、で出たら出なかったな、卒業式は。そう、俺らもあれだね、あのここで卒業式だったね。あ、な、武道館。そう、あ、そう、うちはもうあのそれに俺留年したからさ、仲間が誰一人として知り合いがいなかったから。入学式も、卒業式も、入学式は遅刻したんだよ。行ったら終わってた。秋葉原の万世橋です。あ、電車がちょうど総武線ですね、あれは。走ってありますね。はい、歩いてきました。いや、ほんと向こうすげえな。おわ、これパチンコ、パチンコ町です、あの人たち。え、お、向こうまで並んでるの。いや、ちょっと回転部じゃない、真相回転部。すげえな、これパチンコビッグアップルだそうです。はい、ちょっとライト消えてますけど、はい、ことで今からどこ行くんだっけ。上野ですね。そうね、上野まで。秋葉原を通過して上野まで。はい、これが秋葉原でございます。久しぶりだな、秋葉原も。もう何キロ歩いた。3キロぐらい歩いた。わかんない、俺も1万歩超えた。これがね、今7400歩だな。町町ですかね、松坂屋の前です。今ちょっと、公園に座ってます。連れが今トイレに行っているので、今休憩してます。今から歩いてもうすぐですね、上野公園。はい、ということです。さあ、ここの松坂屋はですね、土方歳三が、でっち奉公で日野の、ね、薬屋ですね。彼は薬屋、家が実家がまあ薬屋なんですけど、そこからでっち奉公出されてすぐ辞めたという。でそれからね、近藤勇と、じゃあ俺ね、とこに行って新選組に入れてくれと。違う、天然理心流。天然理心流、うちの娘に習い行ったよ。マジで。ほんでその新選組のメンバーのお孫さんみたいな人に直々に習った。ここはあれだね、おかち町からの行ったね。で、まんじゅう買ったね、あそこで。そうそう。さあ、忍ばずの池やってきましたね、上野公園。はい、ということで上野までやってきました。昔東京港なかったっけ。東京港ってあそこ。ああ、中華料理屋でしょ。あるよ、あるし、あれ、ここにさ、なんか変なさ、安定感の悪い建物があったんだよ。昔俺もそれあった。それがもう、いやいや、もうそのマンションになっちゃってるね、多分。まあまあ、とりあえずタワマンになっちゃってる。自由じゃないですか。あ、詐欺。あそこは何、あれがあれじゃない、いやいや、そこ出っ張ってる、この普通にあのあ、これかわいい。これ何、これ鳥。
カモメ？カモメなんかいるか、海でもねえのに。カモメいますよ。カモだろ。カモメです。うん、はい、じゃあここちょっと、あ、またちょっと、はい、ちょっと一言。はい、今から、今上野、これから上野の桜を見に行きます。はい。何他にないですかね。ね。いやうわ。詐欺？うわ、でかいけど、あんなとこ止まった、ね、まあ、オリンピック組織委員会みたいなもんだもんね。なるほど。